厳しい戦況。はっ。バルガス将軍。人の行為はエルウィン殿、その話は。お聞きください。それにどうしやす決まっておろう。わかりやし
バルガス将軍、聞けだがありがとうございます。我が敵を撃て。ドルム何をしかの者に力を。者たちを癒すたまえ。かの者に力を。